皆さんこんにちは、こんばんは、クルクルクールです。ミーバース終了してから初めてマリオメーカー実況していきたいと思います。よろしくお願いします。今回はね、皆様にちょっとお願いがあるんですが、チャンネル登録300人がそろそろ見えてきました。もしよろしければね、お知り合いの方とかにもこのクールチャンネル紹介していただけたらとても嬉しいです。ぜひよろしくお願いします。さて、それでは遊んでいきたいと思います。今回はいいねランキング難しいのコースから選んでいきたいと思います。チーム HT 企画3スキンでスピードラン40秒サノーさんのコース、ベストクリアタイム34秒なんで、タイムには余裕がありそう。クリア率も 9% 超えてるんで、うまくいけば一発クリア狙えるんじゃないでしょうか。といっても本当に久しぶりだからあんまり自信はない。パウ投げもうまくできるかわかんないよ。詰まっちゃってますね。あぶねー。やっぱり無理だよね。峠とかに反応できなくなってるわ。上ピンクコイント、おい投げて。パウブロック叩いたら時に気をつけて B スイッチ踏んで、ここは乗ってるだけというか走ってるだけで OK。 パウブロック投げたらここまでは余裕ですね。バネでぴょんぴょんするんじゃからのウェイ、ドス君は関係ねえじゃん。お邪魔したら残り22秒。もう走ってるだけとかそれもすらもね怪しい。今判断にこぶ、あぶねえあぶねえあぶねえ。そうかそうか、トゲメットってかぶれるんだ。やばいな、本当に忘れてるな。あーしまったしまった、このメット持っていくやつね。はい、よいしょ、こうか。よし、お邪魔しますよ。残り4秒、ちょっとタイムがさすがに間に合った。間に合うんかい。やばいな、本当にリハビリしないと危ない。これだとクリア率 2% でも苦戦するかもしれない。頑張ろう。はい、お次はこちらのコース、たとえ火の中玉の中、あの子のスカートの中、まさかっちんさんのコース遊んでいきましょう。ポケモンはここにもいるかもしれないよ。たとえ火の中、おおし、多分だけど、およーし、2回目でクリアできた。これ左の砲弾で壁キック、砲弾というか砲台か、砲台で壁キックできるのさえ気づいちゃえば割と簡単かな。次行きましょう。次は壁キックコース、エキササイズオブザウォールキック、カフェオレさんのコース。中間あり、中間大好き、大好物。まずは音符のところで普通にジャンプしていけばいい感じかな。ここまでは別に難しくもない。ここもスピンジャンプ、オプってなんだよ。からの、おい、よいしょ。え、次どっちだか分かんなかったんだけど、あれ、あ、こっちじゃないのか。いけるはず。くるくる、オッケー。鍵、どっかにあったっけ。あ、そういえば上にあったような気がしなくもない。あ、危ねえ危ねえ危ねえ。また落ちるところだった。次はこっちだね。そろそろ中間あってもいいんやで。ってまだ早いか。よいしょ、こっちでしょ。降りてからの遠くだな。あー、ちくしょう、もったいない。次だ、次、さっきここでやられた。よいしょ、はい、登ってこれたね。上になんかある。中間かな、多分中間。ファイト、一発。これ下のハテナブロック叩け。スピンかい、それはだってわかんないよ。よし、スピンからの次はこっちに来て、こっちに来て。多分ね、マリオメーカープレイに慣れてる頃だったらどっちに行けばいいかっていうのもなんとなくね、その場のノリと勢いで判断できるんですよ。この判断できなくなってるところがやっぱりブランクなんでしょうね。くるくる、おい、転げて、届いた。スピン、おーし、スピンからのこっち、おーし、届いた。中身はコインかい。いや、やることは分かったのになんでトゲに当たるんだよ。次、左の壁にずって落ち着いて、うわ、高っ。
てかもうゴールじゃん。で、高いところで行くよ。あ、上にも時計が。うっそー。落ち着いて、落ち着け、くるくるくる。落ち着けば別に難しいわけじゃないんだ。ほらほらほら。ね、できるはずなんだ。やればできる子、くるくるくる。また頑張って腕磨いていこう。はい、今日のラストのコース、燃え盛る火炎者の極霊城でいいのかな。メッツーさん、ベストクリアタイム長いな、約4分、クリア率 6% 遊んでいきましょう。4分かかる。じゃあくるくるくるさんは8分ぐらいかかるかもしれない。いや、むしろ8分でクリアできればいい方かな。目標はタイムアップになる。わ、いきなりタイムアップになりそうな予感がしてきた。ほい、行くよ。ちょっとでもタイムロスを下げ、おお、危ねえ。バブルが出てくるんかい。俺は上に登って一回待つか。多分取らなくてもクリアはできるんだろうけど、一応ね、取れるものは取っていきましょう。トゲコンボか。下にはピンクコインはなし、上にもなし。ハンマーブロス、ハンマーブロスは厄介だ、敵だ。タイミング見て倒していくよ。ピンクコイン回収して、こっちはなんだ、中身。はい、あー、やったね。畑に来た甲斐があった。一番下にピンクコイン発見。よし、これ取れた。ほい、次、よいしょ。よかった、さっきのファイヤー取っておいて。ここにもファイヤーか。パワーアップアイテムはいっぱいある感じか。あ、それでも食らっていくスタイル。なんかさ、パワーアイプアイテムを取った直後ってダメージ食らいやすくないですか。自分だけ。さあ、どっちに行くか。ピンクコイン、あ、上にあった。よし、あれ回収して。こっちの土管も気になるんだけど入れない。戻ってくるルートになってんのかな。ほい、しゃがむ。危ない危ない危ない。どういう動きしてんやね。こっち？あ、入れた。ピンクコイン4枚が中間があるってことは、やっぱり全部揃える必要はないんだろうな。ここでスネーク、戦闘と最後にファイヤーがいる。怖い怖い怖い。この変な動きのせいでバブルがあんなのでも避けにくい。戻ってくるよ。このうねうね動きのスネークってなんか珍しいですよね。本当にヘビみたいな感じ。作り込まれてるのが。危ねえ危ねえ危ねえ。え、どっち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 に行けばいいのかわからなかった。ちくしょう。こっち扉入ったよ。あれ違うじゃん、ここスタート地点じゃん。嘘だ、はは。さて、いよいよ問題のエリアだ。次はピンクコイン。よし、危ねえ。耐えた耐えた耐えた。次、置いてかないで。もうここまで来てやられるの本気で嫌だ。わーいわーいわーいって言うしかないでしょ。これもうのび太くんみたいだよ。わーいとか言ってんの。入るよ。もう今のエリアピンクコインないよね。ここに鍵付き扉があるのか。残り5枚。でも戻ってくるのはこれ無理ゲーじゃない。ほっほっ、よいしょ。危ねえ、捕まれた。ここはなんかで壊すのかな。ブラックパックとかボム兵とか。あ、ここまで来るのね、ファイヤーね。残り3枚。下の火炎バーナーにも気をつけて、ファイヤーバーにも気をつけて。安全地帯はあることはある。ほい、よっしゃった。奥まで行って、クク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 クとしか言えない。さっきの若扉はなんだ。あ、ピンクコインを集めて通る扉じゃなくて、今取った鍵で行くべき扉だったっぽい。よし、ダメか、ダメージ食らっちゃった。ここ危なくない？ここは大丈夫か。
アンチアンチアンチクルクルクールさんは運動ウンチ略してウンチよし。うわここまで来て戻るよ。落ち着いて、本当に落ち着いて、もう時間はいくらかかってもいいから。しまったな、帰り用に取っておけばよかったかな。よし帰ってきた。これで中間あれでしょう。てかお願いします、中間ください。残りピンクコインは3枚。今度は何、この亀を使って何かする。とりあえずピンクコインを回収してクール。しまった、ファイヤーまだ取らない方が良かったんじゃないのかなっていう気がする。パワーブロックがどっかから出てくるんじゃないの。パワーブロックが見つからないよ。のこのこのコーラさんも出てこないよ。のこのこのコーラさんっていうかのこのこさんね。よいしょ、おい、こっちに投げる。そうするとどっかでピンポンってなって、ブラックパッケンの数がちょっと減ったかな。でチョロップが出てきやがった。よいしょ、ほい、よいしょ、亀が復活する前にもう一回投げ入れる。ピンポーン、これで入れるようになった。違うかーい、何か出てくるのかな。ボム兵、ボム兵をどこに投げ入れればいいんだ。よいしょ、ここダメだ。ほい、待って待って、ボム兵をどこに入れればいいのか。キノコキノコ、とりあえずキノコ最優先からの、うわっと、うわマジか。ちょっと攻撃激しくない？てかボム兵がね、ゲットする前にファイヤーで点火されちゃうんだけど。ほい、無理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 、キノコキノコ、あーあー違うんかい、キノコくれ、よしバイ。しまった、なんかのこのこのコーラを切り飛ばして余計に難しくなってるぞ。のこのこ止めよう、止めようと思ったのに。よーし止まったな。よしよし、これでのこのこは叩いた、叩いたというか勝手に倒れたというか。ここで掴んでボム兵を、どこだボム兵を入れる場所がわからん。あ、分かったかもしれないけど、その前にキノコ、左上にまだ何にも投げれてないからキノコ、よしここで掴んで、違うんかい、危ねえ、ここほら、やっぱり。で、そうするとメッとパウが出てくる。ちょっと待って、先にキノコ、メット、キノコどこ、キノコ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 最優先、こっちこっちキノコからのパウ、こっちか、違うのかな。メットメット残りが166秒しかない。はい、ここだね。でもね、メット入れる場所、あのバネのタイミングの問題はあるんだけど、あ、てかここに立てるじゃんね。キノコキノコキノコ、よしメット次次、よいしょ、パウの足場が出てこないかな。いやでも足場待ってるよりはこっちで数打った方が良さそうな気もする。わあ、きついなこのコース。キノコキノコください。ここまで来てやられたらもう笑えねえぞ。違うな、あそこもボム兵だな、入れるのな。
について考えて。もう倒さずにはいられないこいつら。あ、やばいやばい。これでもし下がなきゃダメだったら終われ。ピンクコイン足んないんすけど。そうでしょ。あ、毒が入れた。うっそ、また1枚取り逃し。あぶねえ。あと1枚の罠、今回も引っかかっちゃったけど、いやちょっとね、ボス戦が難しすぎてもう1回はできないわ。お疲れ様でした、自分。お疲れ様、頑張った。くるくるくる。燃え盛る火炎者の極霊城。すっげえ難しく面白かった。22分ですよ。最初何分でクリアできるかなとか言ってたっけ ?8 分とか言ってたっけ?ふざけんじゃないような頃の自分。ありがとうございます。というわけで、今日はこの辺りで終わりにしたいと思います。また次回のマリオメーカーでお会いいたしましょう。チャンネル登録まだの方、300人目前なんでぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは次回はあなたのコースにくるくるくる。バイバーイ。